おいしいおいしいどうなるおいしいおいしいとこっち優しいね。手伝いそうのママのこと。保育園でみんなご飯作ってるの？ダメだよ、そこフライとか言うよな。ママやって。いいんだよ、種だから。じゃあ今度、誰のご飯作らないとこちゃん。はい。買った。